はい、今日のトレーニング目標は30キロ、で1キロ、5分半ぐらいのペースで走り切れると、目標達成ということでやっていきたいと思います。ふくらはぎ筋肉痛、後ろのもも筋肉痛、前のもも筋肉痛、腹筋もちょっと痛いっていう中で、頑張って走って足つらないことを最大の目標としていきたいと思います。お願いします。今走り終わって35キロ結局走りました。1キロあたり5分17秒ぐらい、3時間かかりましたね。 T シャツは汗かきまくったんで、雑巾みたいに絞ってびしょやって出てくるぐらい汗かいて、足はつらなかったんですけど、相当疲れてました。顔面なんか塩ができたり、足も塩っぽいですね。結晶になってますね。炎天下の中、水分も2リットルぐらい持ってきて全部飲み干したのか、あと OS-1 もゼリータイプの一つ持ってきたんですけど、足りなかったみたいで唇カサカサしますね。ただこの条件下でもペース落とさずに走れたのか、あと目標の30キロだったんですけど35キロまで行けたのが今日の頑張った成果です。疲れました。ありがとうございました。